These four ladies, whom I'm going to show you now here in this video, are just one single woman, Maria Bethany, or wife of Jesus, said to have been painted independently by three painters, Michelangelo Buonarroti, Raffaello Santi, and Nicola Poussin. I, Hiroshi Hayashi, have proven in other videos that each of the ladies here is Maria Bethany, wife of Jesus, but you can see that these four women have something in common and are connected by strange, mysterious lines. In other words, these paintings are not painted by Michelangelo Buonarroti, Raffaello Santi, or Nicola Poussin, but by Cain the Christ, who knows that Maria Bethany is the wife of Jesus. It is a Cain the Christ who painted Maria Bethany in these paintings beyond time and space, or Cain the Christ, the savior of us humans. これら三人の画家、ミケランジェロ・バラノティ、ラファエロ・サンチ、それにニコラ・プスさんが描いた女性、4人の女性は、1人の女性、ベタニアのマリア、つまりイエスの妻です。それぞれがベタニアのマリアであることは、別の動画で私、林博氏が証明しましたが、これら4人の女性は、どこかに共通性を持ちながら、奇妙な線でつながっているのがわかります。つまり、これらの絵画は、ミケランジェロ・ブラノッチ、ラファエロ・サンチ、ニコラ・プスさんによって描かれたものではなく、その上位の、つまり、時空を超えた神、つまり、イエスの妻がベタニアのマリアであることを知っていた、つまりは、救世主、カイン、キリストによって、書かれたものであるということになります。広島やし、浜松市、Japan, May the 4th, 2023. The painting I'm showing you here is a painting entitled The Arcadian Pastors 1 by Nicola Poussin. In the painting, a large sarcophagus or a rock coffin is also painted, and on the sarcophagus is also written in Latin, Et in Arcadia Ego in Latin, orI am in Arcadia. Around the sarcophagus are three men and a young woman. On the other hand, the same Nicola Poussin is drawing another painting called The Arcadian Pastors 2. The composition is exactly the same, and the sarcophagus is also written.I am in Arcadia, and three men and one woman are also drawn. And at the woman drawn in the Arcadian Pastors 2, I, Hiroshi Hayashi, proved her to be Maria Bethany, wife of Jesus. However, if you compare these two ladies, the woman depicted in 1 and 2 ofThe Arcadian pastors have completely different faces. So, who are these women? However, this time, Raffaello Santi left us a hint to solve the mystery. That is a painting entitled The Ecstasy of Saint Cecilia. The painting depicts Maria Bethany in the center, who was cursed.By Inanna Maria and turned into a three-toed monster's leg. The woman matches the face of the young woman depicted in
Nikola presents Arcadian Pastors 1. After all, this woman in the Arcadian Pastors 1 is Maria of Bethany. Thus, the woman depicted in the Arcadian Pastors 1 connects to Maria of Bethany, drawn by Raffaello Santi, who then in turn connects to the woman depicted in the Arcadian Pastors 2. The woman depicted in the Arcadian Pastors 2 is, after all, Maria of Bethany. ここに紹介する絵画は、ニコラ・プスタンの描いたアルカディアの牧人たち1と題された絵画です。その絵の中にも大きな石棺が描かれ、その石棺にも我アルカディアにいるとラテン語で書かれています。そしてその石棺の周辺には3人の男と1人の若い女性が描かれています。一方、同じニコラ・プッサンがもう一枚のアルカディアの牧人たち2という絵画を描いています。構図が全く同じで、やはりその石棺には我アルカディアにありと書かれ、3人の男と1人の女性が書かれています。そのアルカディアの牧人たち2の中に書かれている女性は、私林博士はイエスの妻のベタニアのマリアであると証明しましたが、見比べてみるとアルカディアの牧人たち1と2、ここが重要です。アルカディアの牧人たちの1と2に書かれている女性は顔が全く違います。となるとこれらの女性は誰かということになりますが、その謎を解くヒントを今度はラファエロ・サンチが書き残してくれました。それがセント・セシリアの光悦と題された絵画です。その絵の中には異難なマリアに呪いをかけられ、三本指の魔物の足に変えられたベタニアのマリアが描かれています。それについても別のところで証明しました。その女性とニコラス・プッサンの描いたアルカディアの牧人たち1の中に描かれている若い女性と顔が一致します。ここが重要です。その女性とニコラプスさんの描いたアルカディアの牧人たち1の中に描かれている若い女性の顔と一致します。やはりこの女性はベタニアのマリアだったということになります。こうしてアルカディアの牧人たち1に描かれていた女性がベタニアのマリアとつながり、そしてその女性はアルカディアの牧人たち2に書かれていた女性とつながります。つまりアルカディアの牧人たち2に書かれていた女性はやはりベタニアのマリアだったということになります。広志林、浜松市ジャパン、 February 6, 2023。もう一度最初から説明します。今日の動画はですね、ラファエロ・サンチもですね、それから約100年後に活躍したニコラ・プッサンもですね、つまりは神の操り人形であったということをですね、証明するためにもとても重要な動画ということになります。で、絵画を見ていただきたいんですけども、ニコラ・プッサンはですね、アルカディアの牧人たちと題した絵をですね、2枚発表しています。で、最初に描かれたのを1とします。今ご覧いただいているのが、アルカディアの牧人たち1ということになります。で、このアルカディアの牧人たち1の中にもですね、Et in Arcadia ego、つまり、私はアルカディアにいるですね、アルカディアにいる我と書いてあるわけです。アルカディアに我、つまり我。アルカディアにいると書いてあるわけです。つまり死後の理想郷であるアルカディアに私はいますよと書いてあるわけです。
で、今ご覧いただいているのがですね、これが右下ですけども、これがアルカディアの牧人たちにということになります。2枚書いているわけですよね。で、このアルカディアの牧人たちにの石棺の上にもですね、我、アルカディアにありと書いてあるわけです。そしてその右端にですね、女性が立っている。この女性がですね、ベタニアのマリアであるという証明は別のところでしました。同じ文言が書いてあるということですね。つまり、この2枚の絵は連動しているということになります。特にこの指を左からですね、刺している人物に注意していただきたいんですけども、頭の毛とヒゲが同じです。あとの2人の男性についてはですね、はっきりわかりませんけども、この動画においてはですね、重要なポイントではありません。ともかくもですね、アルカディアの牧人たちの1と2にはですね、同じ文言が書いてある。つまり、この石棺の中にですね、亡きシャマーシエスの遺骸、ってますかね、それが入っているということになります。で、それも今日のポイントではありません。大切なことはですね、この2枚の絵がですね、同じ構図で同じ画家によって描かれているということになります。そして、まあ、その人物たちを照合していくとですね、上の、まあ、いわゆるアルカディアの牧人たち1を見ていただきたんですけども、左端に若い女性が描かれています。で、右下にですね、右下の絵、これがアルカディアの牧人たち2の絵なんですけども、女性の顔が全く違うというところに注意してください。女性の顔が同じではないということですね。つまり別人だということです。となると、ここでどう考えたらよいかということになるわけです。下の、右下の絵によってですね、私はこの女性が、シャマシエスの妻のベタニアのマリアであると証明しました。その人物の顔と、アルカディアの牧人たちの位置、左上ですね、その女性の顔が違うわけです。これはどう考えたらよいかということなんですけども、まあ、比べてみてください。明らかに違いますね。で、どちらが正しいか。つまり、まあ、右の方がですね、私は、ベタニアのマリアと判断しました。となると、左の人物は、ベタニアのマリアではないということになるのかな、という、まあ、矛盾が生まれてくるわけですね。ところで、そこでですね、二人の衣服を調べてみていただきたいんですけども、左右反転しましたけども、書き方が全く同じなんですね。そして、まあ、その、もちろん色、細かいところは違いますけども、その表現の仕方ですね。大きな布を頭からすっぽりかぶって、まあ、腰巻きのようなものを履いているというような感じで描かれているわけです。つまり、これら二人の人物は同じ人物と考えていいわけです。ところが右の方は、ベタニアのマリアということになりますが、左の人物は顔が違う。これをどう考えたらよいかということになってくるわけですけども、その謎を解くヒントをですね、ラファエロ・サンジが残してくれたということになります。それはもう少し後に皆さんにご覧いただきますけれども、ここではですね、顔が違うというところを確認してください。右の方はどこかギリシャ彫刻風の顔。わかりつけば、ミロのヴィーナス的な顔をしています。左の方はということになるわけですけれども、ともかくも顔が違うということですね。このように明らかに違うということです。ところがですね、ラファエロ・サンジはですね、セント・セシリアの宝悦という、まあ、絵を描いています。この絵の右の絵ですけども、左から2番目のやや上を向いている女性に注意してください。この女性はベタニアのマリアです。イナナ・マリアに呪いをかけられて、まあ、魔女の足にかけ変えられてしまったベタニアのマリアということになります。この人物の足がですね、3本指の鍵爪の足になっている点にも注意してください。それはまた別のところで皆さんにご覧いただきました。この両者を比べていただきたいんですけども、左がですね、アルカディアの牧人たち1位に書かれている女性です。右がですね、私がベタニアのマリアと証明し、なおかつこの女性はですね、足に呪いをかけられた女性であるということをですね、証明した女性ということになります。この両者はですね、短い髪の毛ですよね。中世としては短い髪の毛で描かれているわけですけども、同じだというところに注意してください。つまりですね、こういう形でですね、まあ、三人の女性が繋がったということになります。三人の女性、すなわちこの二人の女性と、もう一人、アルカディアの牧人たちに書かれている、私がベタニアのマリアと判断した人物の顔が、まあ、線で繋がって、まあ、いわゆる三人ともベタニアのマリアということになります。
Please, just think. Is this woman pregnant? Is she not pregnant? Then, please have a look at this woman's left hand. Is this woman with a hand on her waist? Or is this woman protecting a baby with a hand on her belly? At first glance, it looks like this woman is putting a hand on her waist, but if you look closely, her hand looks somewhat unnatural. I suspect that this is also a kind of a deceptive picture. In other words, the painter may have intentionally obscured that part so that she would not be seen as a pregnant woman. Alternatively, I think that this painting may also have been restored that way. Why? If she turns out to be a pregnant woman, is there something wrong to someone? But this woman is pregnant, and this woman is Maria Bethany, the wife of Jesus. In other words, or in order to hide it, I understand this painting is painted in such a way.この女性は妊娠しているのでしょうか？それとも妊娠していないのでしょうか？ちょっと考えてみてください。で、気になるのがこの女性の左手です。この女性は手を腰にかけているのでしょうか？それともこの女性は手を腹の方に回して赤子を守っているのでしょうか？一見するとこの女性は腰に手をかけているように見えますが、よく見るとどこか不自然です。私、林浩司は、これも騙し絵ではないかと思っています。つまり、妊娠している女性と思われないように、繰り返します。妊娠している女性と思われないように、わざとその部分を分かりにくくしたのではないかとです。あるいはこの絵もまたそのように修復されている可能性もあります。なぜでしょうか？妊娠した女性であることが分かったら何か誰かにとってまずいことでもあるのでしょうか？が、この女性は妊娠しています。しかもこの女性はイエスの妻のベタニアのマリアです。それを隠すためにこのように分かりにくい絵にしたと私は判断しています。広志林、浜松市、ジャパン、 February the 3rd 2023. Jesus and Maria Bethany come to love each other. The proof is Gospel of John, chapter 11. イエスとベタニアのマリアは互いに愛し合うようになります。証拠はヨハネの福音書第11章です。広志林、Hamamet City, Japan, March the 11th, 2023. Jesus and Maria Bethany escape the persecution of Inanna Maria and get married at Renelu Chateau, now in France. The proof is the Last Supper, which is said to have been paintedby Leonardo da Vinci. イエスとベタニアのマリアはイナンナ・マリアの迫害を逃れレンネル・シャトーで結婚します。証拠はダ・ヴィンチが書いたとされる最後の晩餐です。
Maria Bethany becomes pregnant, but she is then cursed by Strix, the witch of Inanna Maria. The proof is the Annunciation set up and painted by Leonardo da Vinci. ベタニアのマリアは妊娠しますが、その時イナンナマリアの魔女のストリックスによって呪いをかけられます。その証拠はレオナルド・ダ・ヴィンチが書いたとされる受胎告知です。メリー・ベタニーズ・ハズバンド・ジーザス is murdered by three people: イナンナマリア、ジョン・ザ・バプティスト、and Judas the Traitor. Mary Bethany is also abused. The proof is the entombment said to have been painted by Michelangelo Brunotti. ベタニアのマリアの夫のイエスは、イナンナ・マリア、バプティストのヨハネ、裏切り者のユダの3人によって殺害されます。ベタニアのマリアも虐待を受けています。証拠はミケランジェロ・ブラノティが書いたとされる埋葬です。マリア・ベタニー is deeply saddened as she holds her late husband Jesus to her bosomThe evidence is a statue of Pietà, said to have been sculpted by Michelangelo Brunotti. ベタニアのマリアは、亡き夫のイエスを胸に抱き、深い悲しみに包まれます。証拠は、ミケランジェロ・ブランティが彫刻したと言われているピエタ像です。Eventually, her late husband is placed in a sarcophagus and buried somewhere on Mount Bugarache, now in France. The proof is the Arcadian pastures said to have been painted by Nicolas Poussin. やがて亡き夫イエスは石棺に納められ、南フランスのビュガラッシュ山のどこかに葬られます。証拠はニコラ・プッサンの書いたアルカディアの牧人たちです。マリア・ベタニー then gives birth to a boy. The evidence is a Madonna and child said to have been sculpted by Michelangelo.で、その後、ベタニアのマリアは一人の男児を産みます。証拠はミケランジェロが彫刻したと言われている聖母子像です。It goes with a saying that these paintings and sculptures introduced here are notDrawn or sculpted by human artists, but are drawn or sculpted by God Himself as God's messages to us humans. ここに紹介した絵画及び彫刻は人間の芸術家が描いたり彫刻したものではありません。神自身のメッセージとして人間に書き与えたり彫刻したものであることは言うまでもありません。Thank you.
The painting introduced here is a painting called The Arcadian Pastels, drawn by Nicholas Poussin. So, in this painting, a big sarcophagus is drawn, and on the surface it says, I am also in Arcadia in Latin. Arcadia refers to the utopia after death, but I just reckon that the woman standing in front of the sarcophagus is Shama Jesus' wife, Maria of Bethany, who stares at the character with a gentle face. So, I am just thinking. Then I'll tell you why, but first, note that the woman has a very gentle look in front of the sarcophagus. Next, this woman may be, most possibly, a pregnant woman, judging from her physical condition. But why does this woman look so calm and gentle when she sees the phrase, I am also in Arcadia? And why is she a pregnant woman? Accumulating these facts, I think that this woman is Maria of Bethany, wife of Shamash Jesus. Before I talk about why, please watch the following video about the painting of the Arcadian Pastels. After that following video, let's think about the mystery again. ここに紹介する絵画はニコラス・プーさんの描いたアルカディアの牧人たちという絵画です。で、この絵画には中央に大きな石棺が描かれ、その表面にはラテン語で私もまたアルカディアにいますと書いてあるそうです。アルカディアというのは死後の理想郷を言いますが、私林博士はその石棺の前に立ち、穏やかな顔でその文字を見つめているのはシャマーシュイエスの妻のベタニアのマリアではないかと考えています。それについてはこれからその理由を話しますが、まずその女性がその石棺を前にして大変穏やかな表情であることに注意してください。次にこの女性は体つきからして妊婦ではないかということです。がなぜこの女性は私もまたアルカディアにいますという文言を見てかくも穏やかな表情をしているのか、そしてなぜその女性は妊婦、つまり妊娠中の女性なのか。こうした事実を積み重ねていくと、私はやはりこの女性はベタニアのマリア、ベタニアのマリアだと思います。その理由を話す前に次の動画をどうかご覧になってください。その動画の後にもう一度この謎について考えてみます。広志林、浜松シティ、ジャパン。少し込み入った話になりますので、最初からもう一度画面を見ながら説明します。ニコラス・プーさんの描いたアルカディアの牧人たちという絵画です。大変謎めいた絵画です。それについては続く動画の中で説明しますが、この絵の中に描かれている今キー枠で囲った女性が誰かということなんですね。で、この石棺の中にはイエス・キリストの、亡骸が入っているということです。で、私はですね、この女性は妊婦であると判断しました。第1期か第3期までの妊婦ということになりますが、第2期の妊婦と、体型が大変よく似ているということです。お腹がぽってりと大きく膨らんでいる点に注意してください。で、
私は右の女性はですね、妊婦と判断しました。第2期前後の妊婦ということになるわけですね。で、なぜこんなところに妊婦が描かれているかですけども、この女性の顔をよく見てください。大変穏やかで優しい顔つきをしています。で、その石棺にはですね、私もアルカディアにいますよと書いてあるというのです。で、それを見てこの女性が穏やかで優しそうな、言ってますか、優しい顔つきをしているということなんですね。で、私はこの女性はシャマーシエスの妻のベタニアのマリアではないかと考えています。その理由を話す前にですね、続く動画をどうか見ていただきたいんですけども、その前にですね、前提としてこんなことを話しておかねばなりません。で、今この画像を小さくしましたが、左にミケランジェロが描いた埋葬ですよね。その埋葬の中に描かれているベタニアのマリア、そして右がですね、ミケランジェロが彫刻したと言われているピエタ像ですけども、ここに表現されているのはベタニアのマリアとシャマーシイエスということを証明してきました。となると、その間にですね、ベタニアのマリアとベタニアのマリアと世界シャマーシイエスの間にできた子供ユダを置いてみるとですね、こうして、まあ、この4社がですね、一連性を持ってつながっているということです。 1,2,3,4 の順で見てください。埋葬の中のベタニアのマリア、ペーター像の中のベタニアのマリアですね。そして3番目が、アルカディアの牧人たちの中のその女性、そして4番目がですね、ミケランジェロが彫刻したと言われている聖母子像、ホーリーファミリーということになります。で、こうして並べてみるとですね、3番目の絵がですね、しっくりと順に並ぶということです。今の段階ではあくまでも仮説ということになりますが、ベタニアのマリアはですね、夫シャマーシュイエスの石棺の前でですね、その石棺に書かれている私もアルカディアにいますよという文言を見てですね、ほっとしたような安堵感に包まれているということではないかなということになります。ではどうか続く動画をご覧になってください。この動画が終わったらもう一度この画面に戻ります。The painting, which is regarded as one of the most mysterious paintings, is a painting entitled The Acadian Pastors by Nicolas Poussin. The letters engraved on the coffin, drawn in the center, seem to be the origin of the mystery, including the quest for the Holy Grail.Wikipedia English writes about this painting that Etu in Arcadia Ego, or The Arcadian Pastors, is the title of a 1637-38 painting by Nicolas Poussin, the leading painter of the classical French Baroque style. It depicts a pastoral scene withidealized shepherds from classical antiquity and a woman, possibly a shepherdess, gathered around an austere tomb that includes this inscription. It is now held in the Louvre. 謎の絵画と位置づけられている絵画の一枚が、ニコラ・プッサンの描いたアルカディアの牧人たちと題された絵画です。中央に書かれた石棺に刻まれた文字が謎の原点になっているようです。その謎の一つが聖杯伝説ということになります。広志林、浜松シティ、ジャパン。
ここまでのところをもう一度最初から説明します。ニコラ・プスさんが1637年から38年にかけて描いた絵画ということになります。で、中央に石棺が表現されています。で、この絵を見てですね、私はミケランジェロの埋葬を連想と言いますか、思い浮かべました。というのもですね、左が埋葬です。そして右がニコラ・プスさんの描いたアルカディアの牧人たちと題された絵画です。この両者の背景の山に注意してください。埋葬の絵の方をですね、上に拡大しました。そして下がですね、アルカディアの牧人たちです。で、この山についてはですね、すでに多くの研究家がですね、フランスの一つの山であると判断しています。で、同じ山がですね、埋葬の絵の中にも描かれています。ただ埋葬の絵の方はですね、左半分以上がですね、雲のようなもので覆われています。この白い枠の部分を比較してください。そして中央、私がフリギア帽として紹介した山ですけども、下にも同じような山が描かれています。そして中央に棺桶、石棺が表現されていますが、同じような石棺がですね、埋葬の絵の中にも表現されているというところに注意してください。そしてその石棺の表面にはですね、ラテン語で Et in Arcadia ego、 つまり我アルカディアにありと書いてあったというのですね。アルカディアというのはギリシャ神話でいうところの死後の理想郷ということになります。で、そのエク・イン・アルカディア・エゴをですね、バラバラにして文字を組み立て直すと右のようになります。つまりアナグラムということになりますが、それで読むとですね、立ち去れ、我は神の秘密を隠したとなるというのです。それについて書いたのがヘンリー・リンカン・マイケル・ベジェントとリチャード・リーの共作と言われているレンヌ・ル・シャトーの謎という本です。ダヴィンチコードの原作になったとも言われています。世界的なベストセラーになりました。で、そのレンヌ・ル・シャトーですけども、実際にある山ということになります。この事実は広く知られ、そして左下の山がですね、つまりは UFO のメッカとなったというわけです。2012年には大変な騒動になったとも言われています。それがレンヌル・シャトーとレンヌル・シャトーの山ということになります。そして一般説としてですね、聖杯がですね、この山のどこかに隠されているのではないかという、つまりは謎が生まれたというわけです。では皆さんをそのレンヌル・シャトーへ案内します。ただレンヌの町は特定できましたけども、この山については特定できませんでした。レンヌの人たちはですね、多くの観光客が来ることを望んでいないようです。そして、まあ、そうした観光客がですね、来ないような手立てを講じているというのです。まあ、それほど有名な場所ということになります。念のためウィキペディアの方に紹介されている記事をここに転載させていただきます。つまりこの辺りにですね、イエスの墓があるのではないかというわけです。で、こうした事実とですね、私林博士が発見した事実を重ね合わせてみるとですね、それもありかなということになるわけです。
今ご覧いただいている埋葬と題されたこの絵画はミケランジェロ・ボナヌッチが描いたものではなく、つまりは神自身が私たち人間に対する伝言として描いた絵画であるからです。反対に考えるとですね、なぜミケランジェロ・ボナヌッチはこのような山を描くことができたのか、そしてなぜニコラ・プッサンはですね、同じような山を自分の絵の中に描くことができたかということになります。で、結論ということになります。ニコラス・プーさんの描いたアルカディアの牧人たちという絵画です。その中央には石棺が描かれ、そしてその地平線にはですね、山が描かれているわけですけども、つまりミケランジェロの描いた埋葬の絵と、それからこの絵の類似性からしてですね、連続性がある。と私は判断しました。あるいはその上の同一の画家が描いた絵の可能性が極めて高い絵ということになります。まあいろいろ言われてますけども、私は右の人物は妊娠している女性だと判断しました。まあ妊娠中期の女性ということになります。となると石棺を前にしてですね、なぜこの女性は描くも穏やかで優しい顔をしているかということです。そしてその石棺にはですね、私もアルカディアにいますよと、まあそれに書いてあるわけです。その文字を見てですね、文言を見て、この女性が優しい顔をしている、もっと言えばですね、安心した顔をしているということです。つまりこの石棺にいる人物を思いやってですね、この女性はそうですか、よかったですねというような雰囲気で、まあ、その石棺にいる、まあ、イエスということになるわけですけども、優しく見守っているということになるわけです。となるとこの女性は誰かということですけども、石棺のそばにいる、しかもイエスの亡骸の入った石棺のそばにいるということからですね、私はベタニアのマリアであると判断しました。でこの時ベタニアのマリアはですね、妊娠していたということになります。つまりベタニアのマリアはですね、シャマーシイエスとの間の子供を身ごもっていたということになるわけです。そこでもう一度埋葬の絵と並べて考えてください。左がですね、埋葬です。そして一番この絵の右に描かれている若い女性がベタニアのマリアです。それも別のところで証明しました。そして右がですね、ピエタ像です。ベタニアのマリアがですね、亡き夫シャマーシエスを抱いている絵ということになります。そして左から2番目が聖母子像です。ベタニアのマリアがですね、まあ、イエス、シャマーシエスとの間にできた子供、名前をユダと言いますけども、ユダと一緒に、まあ、彫刻されているということになります。こうして 4つの作品をですね、1、2、3、4と
順に並べてみるとですね、1、ベタネン・マリアですね、2、まあ、殺されて、そのシャマシスを抱いている、3番、石棺に入れる、そして4番目、その子供が生まれて、ベタニアのマリアの前にいるということになります。連続性がこれです。つながったと言いますかね、連続的につながっているということです。で、3番目の絵をですね、どういう位置づけに置くかというとですね、つまりは亡き夫シャマーシイエスをですね、石棺に入れて、そしてその石棺に現れたと言いますか、書かれた文言、私もアルカディアにいますよ、まあ、この石棺のあるあたりをですね、アルカディアと呼ばれていたそうですけども、アルカディアにいますよという文言を見てですね、ほっとしている絵ということになるわけです。となると、この女性はですね、流れから考えてベタニアのマリア以外には考えられないということになるのではないでしょうか。この穏やかで優しい顔に皆さんもう一度注意してください。なぜこのような穏やかで優しい顔をしているかということですね。これがこの動画の結論ということになります。